琉球王国時代から戦前にかけて栄えていた地域の魅力を再発見してもらおうと、那覇市西町でマルシェが開かれ、多くの人で賑わいました。この取り組みはかつて那覇の中心地として栄えていた那覇市の東町と西町を中心に地域の魅力を発信するとともに地域の活性化につなげようと、コワーキングスペースを運営するハバグッデーが企画したものです。先月開かれたマルシェでは地元の飲食店や雑貨店などが集結したほか、フィンランド発祥のスポーツ、モルックの体験ブースも設けられ、訪れた人は交流を深めていました。またこの日は地元の通り会などが主催して子ども大綱引き祭りも行われ、子どもたちは楽しみながら地域に根付く伝統文化に親しみました。